行ってきます。ポッポ。皆さんおはようございます。おはようございます。僕たちは日本一周をして静岡県富士宮へ移住した寺田夫婦です。はい、今から静岡県富士宮市から宮崎県に帰省したいと思います。今回は飛行機で帰省するので、今富士宮駅に着いたところです。これから羽田空港に向かって公共交通機関を使って帰りたいと思います。実は後ろに本当はここに富士山が見えてるんですけど、今日は残念ながら天気が悪いので見えておりません。はい、家から2、30分ほど歩いたので暑いです。りょうくんだけが息が上がってるのでまだまだですね。から富士宮駅からすぐ電車に乗ります。Troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, oh, 髪めっちゃ晴れてる。熱海駅で乗り換えます。本来だったらだいたい3、4回ぐらい乗り換えが最低でもあるんですけど、この時間の便に乗ったので2回の乗り換えで済むという流れになってます。しっかり寝てましたね、お互いに。こういう場合は寝てるのが一番楽しいですから。No matter come what may, I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. It's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. いけない。すいません、なんか通らないです。はい。最後羽田空港行きの電車に乗ります。終点羽田空港に到着しました。気になるこれ。ウィルキンソンの歴史が学べるんで。本当だ。今日乗る飛行機は第2ターミナルなんですけど、ちょっと一旦第1ターミナルの方に向かおうと思います。来た。取れた。着いた。羽田空港だ。素振りかな、羽田に来たの。食べるものがいっぱいすぎて困っちゃう。困っちゃう。お腹が空いたのでご飯を食べに行きます。まずは腹ごしらえ大事ですからね。ターミナル1、これが一応マップです。まあ全くもってよくわかんないんですけれども、第1ターミナルのマップ、第1ターミナルから見る展望デッキと第2ターミナルから見る展望デッキ、なんか違うのかな、見た目、見え方。確かに展望デッキ見たことないわ。ご飯食べるところがいっぱいあるんですけど、2025年の9月に今いる場所地下1階にフードコートがリニューアルしたそうです。ソラチカっていうフードコートがリニューアルしてあるので、目の前にあるんですけど、このフードコートでもうちょっと食べ物を探して、第2ターミナルでちょいちょいつまみ物をつまみ、甘いものを食べ、お土産を買って2時半の飛行機に乗りたいと思います。目の前、めちゃ目の前。ソラチカフードコート空いてますね。まださすがに10時だからね。何食べようかな。お蕎麦もあるし、ラーメン、アルコールもありますよ。お兄さん今日は飲めるよ。運転しないからね。高いよ、割高だよ、空港価格だよ。そうだよ。リンガーハットがあんだ。でもなんかおしゃれなリンガーハットプレミアムだって。この時間帯人少ないからすごい静かに食べられそう。いいね。ジェラート、羽田空港限定バーベキューのミートパイ、サラダ惣菜か、とキンパ。キンパ。すごい、見て、吊るされてるよ。本当だ。
わお、すげえ。これは惹かれるよね。お酒がいっぱい。オムライス洋食だね。デミな感じです。いいお値段だけどすごい豪華そうじゃん。本当だ。ラーメンね。まあまあお手軽だよね。安曇野って書いてるから安曇野のそばかな。海鮮丼か。なんかね、どっかのターミナルに沼津のお寿司の食べられる場所もあったよ。我らが九州といえばのリンガーハットのプレミアムだよ。プレミアム。プレミアム。メニューはプレミアムじゃないけど、でもちゃんと価格は通常の価格なんじゃない？ちゃんと600円だよ。はい、何食べたい？ラーメンかな、そばかな。私はおそばにしたいと思います。信州、おそらく福緑って読むんじゃないかなっていうレモンの塩漬けそばにします。見た感じお上品で少なそうだけど東京を味わいたいと思います。宮崎帰っていっぱい食べるからお上品も味わっとかないとね。羽田空港限定麺にしよう。これにしよう。はい。ですごい鶏肉がいただきます。空港でもラーメンを食べるというやっぱ限定とか書かれるとちょっと気になっちゃいます。もっと美味しい。そう、こっちもなんかもっと塩だからあっさり薄めかななんて思ったらしっかり塩味。全く同じこと思いました。薄めかなって思ってたけどはっきりした貝出しの塩味。麺がストレートの中太っぽい麺でこれはこれで美味しい。なんか見た目もの味もフードコートとは思えないレベルですね。フードコートってやっぱチェーンとかが当たり前の感覚だからさ。まあちょいおしゃれだよねそれぞれのお店おしゃれだね。どっちも美味しそうだよね。美味しい。麺細いしちゃんと弾力もあるし、ちょっといいやつにしたからチャーシューが4枚入ってる結構豚しっかりめのチャーシューだ。鶏肉も香ばしい。そんなにゆったり食べれるもんなんだねこの時間で、この日だと。そばも食べないの？じゃあはい半分こ、半分こはしない。かえっこ、あいこでもない。気をつけて味見。味見。おー、なんか具がいっぱいだ。チャーシューも2種類入ってんのこれ。へなんかまた食べたことのない味だなこれ。なんかこっちの方が今日の気分に合ってた飛行機の料金自体は上がったんですけど5月から確か改定されてたんで、直前セールとかあったりすればよかったんですけどそれもなかったので片道1人1万2000いくら、電車が鈍行で2700円。羽田空港まで富士宮から3000円弱で考えると片道1人1万5000円時間的には鈍行だと3時間ぐらい。半ぐらいかかる。新幹線だとめっちゃ早いけどやっぱ鈍行だと長くは感じるね。宮崎静岡間は1人3万円あれば帰れるってことですね。まあ早めに着いたからゆっくりできるのでよかった、こんなに広い空港でも私を追いかけてくれるのはいいですね。見失わないでしょ。見失わない私ね。が良子を見失ったら終わりだけど。じゃあロイ行くよ。そんなに頑張っても絶対追いかけるから。ちょっと今度迷った時はここにしようぜ。1年1組寺田良生くん。はい、はい行きます。今度から集合場所は太陽の塔で。もう第1ターミナルの目的は終了してしまったので、まあ腹ごしらえだったからね。とりあえずちょっとだけ見て早く荷物を預けたいっていうのもありますのでお土産を買いに行きたいと思います。第2ターミナルに向かいます。乗るよ。第2ターミナル、第2ターミナル。なんかロボットいるよ。どれどれ？そこ。あ、本当だ。かわいい。音声検索のボタンを押して話しかけてね。ずんだシェイク。ずんだシェイクが飲みたい。ずんだシェイクを飲まして。全然反応してくれないんだね。ずんだシェイク。ずんだずんだずんだ。言い過ぎだろ。お、
反応してくれないんでね。ずんだシェイクずんだ入ってるよ。理由もう一回話す。ずんだ茶楼、ずんだサロー、ずんだ茶楼どこにある？喋り方が悪すぎてわからない。ずんだシェイクどこで飲めるかな。なんであの仕事なの？わからないですよ。かわいい。まあ可愛いからよしとします。いい。ありがとう。遊ばせてもらえたよ。こっちは国内線の出発ロビーが2階、3階がショップ。じゃあまずショップに行きますか。うん、宮城港。じゃあ3階のこちらに行きたいと思います。ブルーシールがあるよ。アイスが。ブルーシールアイス食べたい。あー、美味しそう。フレーバー復刻フレーバー総選挙。すごいよ。おお、人が流れていっている。おお、スケルトンって楽しい。こちら側のドアが開きます。うわあ、上から見るとすごい。全然少ないんじゃない？ビールがまたあるよ。ここにもビアカフェだって。飲みてこの1週間仕事尽くしでビール飲めてないのに。海は6連勤頑張ったんです。ビール飲めない。ビールもう我が家にない。ビールない。ここで飲める？あった？あ、本当だ。私の大好きなずんだサロがあったわ。お土産買った後に買おう。お土産紹介コーナーです。今回は静岡土産ではなく東京土産をと思って、安定の東京バナナを買いました。35周年東京バナナダブルバナナ味を自分家の実家と寺田家の実家に買いました。あとはりょうくんの昔の同僚の先輩方ですよね。東京ミルクチーズ工場のチキキーです。自分が会う友達に買うお土産を忘れていることを今思い出しましたので、ちょっとしたものを買いたいと思います。東京ミルクチーズ工場。ミルクブステが羽田限定で有名なんですけど、シュークリームの方を買いました。ミルクティー味、季節限定だって。かわいい。カウカウキッチンか。見た目はこのような感じです。ちょっとブッセの名残を感じさせるようなシュー生地ですか。ですかね。サクサクではなくふんわり系の。ではいただいてみます。いただいてみます。おお、すごい。もう噛んだ瞬間にミルクティーの香りが出てくるよ。食感は食感ね、柔らかいふわふわ系の豚クリームがすごい。癖のないクリームで、見た目クッキーシューっぽく見えるけど、店をイメージしてる。だいぶ柔らかめ。クリームがすごい。めっちゃたっぷり入ってる。もうくどくないね。さっぱり系の。少なくとも俺が働いてるモデルコーヒーはシュークリームが有名なお店なので、この辺の人よりシュークリームを食べている自負があるんですけど、どう？美味しいです。めっちゃクリームたっぷりだね。美味しい。なんか羽田空港って羽田空港限定ってやついっぱいあって困るね。全部限定で手荷物を預けます。オンライン搭乗券ってどうやって出すんだ。これアナのだけど関係なくていいんだ。穴のやつに預ければいい。不思議だね。売るのはソラシドなのだ。ちょっとわかんねえや。一回出そう。ちょっと待って。乗り慣れてないからね。オンラインチェックインをしないと先にあれなのか。今度こそ行けると思います。羽田から宮崎 OK。よかったね、出て。危ないとこだった。ちゃんと宮崎って書いてあります。荷物タグを確認し、これを見てイライラしてるそこのあなた、多めに見てやってください。この子まだ飛行機初めて乗るんです。自動タイプはわからないですよね。もう人にこう世の中もうこうなっちゃってるからね。ひっくり返ったよ。ほら、大丈夫？はい、出てきたよ。よし、はい、やっとできました。チェックインを事前に済ましとかないといけなかったっていう。そこを分かっていませんでした。はい、せっかくなので一番上の展望台の方を見に行ったりとか、
第2ターミナルを少し堪能したいと思います。まだあと2時間ありますね、搭乗まで。5階展望デッキも買いに来ました。てっきり俺屋上かと思っちゃっああ、外だと思ったってこと、それはもしかしたら第1ターミナルだけだったかもしれないね。た。のせいとしては私はそれよりも青い牛が気になって仕方がありません。本当だ。なんだあれは。宮崎牛。幻の宮崎牛。カウカウ。カウこの名もカウカウ。カウカウさっき見た。めっちゃ天気いいよ今日。どうしたの、富士宮だけ曇ってんのいつも。今日めっちゃ天気いい。スカイツリーとかもちゃんと見えるし今日。すごいんだけど。本当だね、スカイツリー見えるじ日本一周中に見たのってあれだ。ゃん。成田空港。それは成田だっけ。航空博物館があるとこやろ。そうそう。すごいね。あちらにスカイツリーがある。見えるのかこれで。見えるでしょ。ああ見えるわ。すごいね、さすがですね。偉い子偉い子。あ、この子の名前はルナンド。教えてなかったみんなに。そうだ。この場を借りて紹介させていただこ今撮っているカメラの名前はルナンドに決めました。う。由来は俺が好きだったお菓子ルマンドに兼ねましてルナンドにしました。女性なんだよねこれは。そうそうそう。この方は女性。我が家にはスイちゃんも女性なんですが、女性が多めということで。あ、飛行機が。もう今日はなんかめっちゃいい天気本当に。あ、到着したところだね。飛び立つわけじゃない。トイストーリーがさ公開されたじゃん、うん私さトイストーリーの2のこの飛行機のシーンあるじゃん。あーあれねバケージのはいはいはい。あれも好きなんだよね。これは追従してくれるはずだよ。アップしても追従できるんだそれ。できるできる。いけルナンド追従しろ、捕まえるんだ。お、追従始めた。ルナンド行け。いってらっしゃい。あー飛び立ったじゃあ穴を外で飛ぶとこ見よう。飛んじゃうよねー。おえー、ねえねえ、穴が飛ぶから外行くよもう。ジャルが飛ぶ。クジャロめっちゃいい天気。めっちゃ青い空が眩しい。うわー暑いね。暑い。リアルこんなに落としてるんだ。ね中にいたら分かった。あ、来た。着陸だソラシドじゃん。帰ってきた。今日俺たちが利用するのはソラシドエアーです。旋回してる。一応追従してます。見切れたいのに見切れられない。そうそうそう。ナイスデー。羽田の羽田。私は寺田。ずんだサローズンずんずんずんだサロー。違うずんヒロシ。違うずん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 ということでずんだだサロー作業にやってきました。その車両か作業か分からない。サローって書いて、作業って書いてるやそれは飲んどかないと。ん。よし、いただきます。ゴミ箱だった。ずんだ通る2人でだし。ゴールじゃない？通るでこうよ。第2ターミナルでずんだ飲めるよって教えてもらってたので飲んでます。やっぱこのずんだ作業のずんだ美味しい。本当におすすめ。全然枝豆臭くないんです。誰でも飲みやすい。おすすめを送ってくださった方ありがとうございます。インスタグラムの方に。美味しいやっぱり。俺絶対ね見てる人思うだろうなと思ってちゃんと誤解を解いとかないとと思ったことがあったんですよ。なんで静岡なのに静岡のお土産買っていかないのって思いにそうだったから。言ったよ私ちゃんと途中で。ちゃんとお土産紹介した時に言ったよ。リプレイどうぞ。見てた。リプレイどうぞ。自分の親戚にだけ VAR だっけ。 VAR か。いけ。いやもう静岡のお土産は何回も買っていってるから、逆に東京のお土産ってやっぱおしゃれだし
美味しそうだし、静岡のお土産ももちろん美味しいんだけど、なんかちょっと一定になりつつあるプラス重いから、ここで買ったら、もう買ってすぐ預けられるっていうので、飛行機ってこともあってそうしました。本当に親戚分だけ静岡で買ってきたけど、普通に重かったごめん、運んでくるありがとうございました。やっぱり美味しい。甘すぎないし青臭すぎない。ミルク感の強いケーキ。飛行機に乗ります。保安検査場では亜美さんが3回4回ほど引っかかってましたので、はいねえやってんだってごめんね。なさい。ノープロブレムでしたのでご安心ください。というよりかは前回りょうくんがポケットにハンカチ入れたまんまでお叱りいただいてたので、別に叱られてはない。なんでハンカチをポケットに入れてるの、偉いわねって怒られてましたんで、褒められている。ハンカチを忘れ気味ですよね。なんか服の一種と思っちゃったんですよね。全部出してって言われた時に出してなくて怒られたよね。そうですね、怒られたっていうか引っかかったよね。ブーって引っかかった。やっぱこう羽田来て思うけど、自分たちの乗り口がめっちゃ遠いじゃんって思ったの覚えてる。私ジェットスターとかでやっぱその社会人になりたての時とかは使ってたから、その時がいつもヒヤヒヤだった。端っこまでさ、ピーチとか LCC の遠いと思ってめっちゃダッシュしてたわ。今はとにかく余裕を持つことを覚えてるので、もうとにかく余裕を大事にしてます。年を取ったのでしょうか。嫌なも経験をしんだったんです。てヒヤヒヤするの。いや、それはもうもしかもおちろんだよ。互いイライラしだしちゃうから、それは焦るとね、やめてます。まだ時間に余裕があるので、はい。このカフェを見てみたいのと、ラウンジの方行こうかなと思います。ここはカフェだね。そうだね。ラウンジあれ？いっぱいいるんだね。言ってうちらは10分ぐらいしかいないんだけど。ラウンジって並ぶもんなんだ。はい。宮崎ブーゲンビリア空港に飛び立つぞ。さようなら。俺らの東京。そうかだろうって。なんか飛行機で帰るって感覚は初めて。どちらに行ってらっしゃるの？こっちじゃないよ。行き止まりで私帰れない。もうまた戻ることになる。穴が周りにいっぱい止まってるけど、穴がち間違いではない。はい、はい何のこと。いよいよ飛び立ちます。割と空いてますのでゆっくり乗れてます。1時間10分のフライトだそうです。まあ爆睡して起きたらついてるって感じでしょうね。今日は本当にずっと寝てしかない。移動中は寝るだけ。で、まだ出発してないぞ。なんか揺れてきましたよね。Sunny Sunday, I was walking on my own. These streets, they're still reminding me of you. There's a girl, I recognize her curly hair, but not the guy that she's walking next to. And suddenly I start to see that you and me are 空 done. 港到着予定時刻は16時10分午後4時10分前後の到着を予定しています。 Cause he's taking over. That's never bothered me this much. But he's taking over. I guess that I need you by my side. 帰ってきたぞ。できたんですね。シーガイアがあちらに見えます。もっちゃんさ、 45、46、47忘れましたな。これはあれだ、大島に行く道。やっぱ分かる道だな。
ドリーモールとかもあそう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 。 How do I know my time is out when he's taking over? Why do I feel this much right now? Cause he's taking over. There's something bothered me this much. 宮崎ブーゲンビリア空港に到着しました。る。はい、到着いたしました。ブーゲンビリアっていうのはなんか俺たちが大学生ぐらいか高校生ぐらいの時に名前が変わりまして、南国の花と温かいおもてなしの象徴としてブーゲンビリア空港になったそうです。ありがとうございます。なんかもうすでに湿気を感じるんだけど、俺だけ暑い気がする。 That I was in love with you. When he's taking over. はじめにチキンとチキンフープ。なんか急に宮崎ワードが増えるやん。ああ、これぞ宮崎空港って感じだわ。ね、変わってはないこ。れまで利用してきた通りだ。急に静かな感じ。かわいい。バーバが見えた。バーバー。うちのバーバーはいないわ。そう、宮崎といえばアクサレディースゴルフそうやとかが有ね。名です。あとゴあれです。ルフが有名だね。あれだね、霧島ですね。早かった今日は。よいしょ。俺違うかったか。目がトイレ行っちょる間に取っちゃったよ。ありがとう。で、お金。俺もトイレ行っちょきたいな。トイレ行ってくる。トイレ待っちゃって。任しちゃって。荷物ありがとう。うん。帰ってきたね。帰ってきたね。フレッシュジュースが飲めます。そんなことないけどずっとあるよね。日向夏はおすすめです。これだ、ナッシー。宮崎のポケモンはナッシーなんですけど。大きい。え、すごいじゃん。こんなだった今日のステいやンドグラス。前なかったよ。あ、ステンドグラスはあったかな。ねえ。わ、なしでかい。い。こんな大きい。ねえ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 。あ、すごい。おお。なかなかな。これテンション上がるこの顔はめは。確かに。階段まであるよ。すげえ。キョロキョロしないでそこで。階段スタイルなんだ。こちらにお座りなのは宮崎の俳優さん、奥水さんです。奥水さん、お久しぶりです。元気でしたか？鼻がこんなかなん高度期の奥水さんって。鼻がちょっと白くなっちゃう。なんかちょっと違う気がする。ね、このまんまだよ。宮崎は神話の国というふうに言われてるんですけど、こちらの上の方にステンドグラスがあっていろんな神話が書かれてるよ。これ多分前からなかったよな。あったんだわけど。かんない。なんかそんなにさ、注目して見てなかったから。最後に宮崎空港を利用したのがいつだったかももう早覚えてない。でもナッシーはなかったんだよね、その時は。私は看護師してた時はこの近くの病院で宮崎空港のすぐ近くに住んでましたので、はい、本当に徒歩圏内にいました。徒歩5分ぐらいだったよね。そう、歩いてこれてたからよかったです。2人で住んでた同棲を始めたお家が5分ほどのところにあります。ほら、たまげた。うわ、全然空気違う。これが宮崎ほら、だわ。たまげたわ。もうあっちはこれ湿気が半端ない。うわ、湿気がこのめっちゃまとわりつく感じ。懐かしい。懐かしいね。やっぱ全然違うよ。でも全然静岡と違う。それはもう確実に言える。ひーくん、かっくん、むっくんだ。むっくん、むっくん。そう、宮崎のご当地キャラ。宮崎やねぬき。可愛いでしょ。やばい。めっちゃしけってる。海の匂いもするし。一応宮崎の
ブーゲンビリア空港っていうのがここですね。沖縄に行った時にブーゲンビリアって見たよね。うん、見た。竹富に咲いてた。平成26年10月に宮崎空港が開港60周年を迎えたことを記念して名前が変わったってことですね。ね、なんで変わったっちゃろうっていう話してたもん。岩切翔太郎は教員採用試験の勉強で出てきた偉人で、そうやっちゃう。宮崎の偉人で。お父さん来た。来たよ。あ、本当だ。抜き。全然暑さが違います。こっち暑い。あ、あ、本当ですか。熱中症みたいになるのかな。へえ。Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave. 我が地元日向市のひょっとこ踊りです。 I gotta stay here for some time. お寿司屋さん、地鶏が食べられる定食屋さん。宮崎来たら絶対地鶏の炭火焼きは食べないといけません。あとチキン南蛮もですね。あと俺らは好きだけど冷や汁。あと日南のカツオも有名です。ヘベスとヘベスブリかっていうのも有名です。いやもうここにいるだけで炭火焼きの匂いがすごいする。カツオの一本釣りが実は漁獲量日本一って皆さん知ってましたか？焼き切りっていうのがあって、叩きとは違って皮目をさっと炙る炭焼きのことですかね。焼き切り、こんなのもあります。これもめっちゃうまい。3階にレストランスペースがあります。ラウンジだね。洋食やレストランがあったりとか、丼物が食べられるお店。宮崎の柔らかいうどんも特徴です。あ、これだ、ヘベス。僕たちの地元日向市の特産品ヘベスを使ったそば、うどんが食べられるそうです。ヘベスっていうのはすだちとは違って酸味も抑えられてすごく食べやすい。以上、鳥取良政の空港ブーゲンビリア空港案内3階の案内説明でした。ということで無事宮崎に着きました、はい、これから私のお父さんの車で地元まで帰りたいと思います。この後はみのお父さんにお世話になります。宮崎の様子はできる範囲、撮れる範囲で回ってまた動画でお届けしたいと思いますので、はい、次の動画以降も楽しみにしていただけたら嬉しいです。はい、では今回は静岡県から東京に行って東京から宮崎に帰ってくる様子をお届けしました。宮崎に遊びに来る手段の一つとして参考にしていただけたらと思います。それでは宮崎1週間ゆっくり楽しみたいと思います。それではさよなら。神楽を踊ってるわけやつ。神楽ね。ひょっとこではない。さすがに。宮崎のシンボルの木フェニックスです。